さんです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、今回は久しぶりの、マスクマンクッキングということになります。はい、今回はですね、タチウオを使ってみようかなと思っております。ちょうどですね、1年前かな、レッドナイト TV 初めての、投稿となったのがタチウオ釣りの動画で、その直後にね、タチウオをこう炙り刺しにするような、タチウオのさばき方と炙り刺しっていう動画を上げさせていただいたんですけども、それから、まあ、ちょうど1年ぐらいが経過してね、その間ずっと、タチウオというのを扱ってなかったので、今回はですね、まあ、前回がちょっと炙り刺し、お刺身系だったので、今回揚げ物をね、ちょっとやってみたいと思います。今回はタチウオの天ぷらに挑戦してみたいと思います。まあ、挑戦つってもね、そんなに難しくないですね。さばくのも比較的簡単ですし、揚げるのもね、骨とか、そんなに使わない状態なので、あっさりと揚がります。で、このタチウオという魚がですね、身に癖がなくて、非常にどんな料理にも合う魚なんですけれども、この天ぷらがね、またタチウオの天ぷらというのが絶品で、特にこの夏場の暑い時期にこう冷たいおそうめんとかおそばと合わせて食べるとね、これが非常にねマッチする、非常に美味しく食べられるんですね。なので今日はタチウオを天ぷらにして、おそうめんと一緒にね、食べてみたいかなと思います。はい、それでは早速調理の方を始めてみましょう。それでは早速ね、タチウオの方をさばいていきたいと思います。まあでかいっすね。さっきほど測ってみたらね、92センチぐらいありました。でかいっすね。でこれをね、早速さばいていきます。でタチウオはね、そんなに難しくないですね。鱗もないですし、まず頭を落とします。頭で気をつけてもらいたいのはこのタチウオの歯ですね。この口の周り、ほらすごい歯でしょ。でタチウオって、まあ、フィッシュイーター、小魚を食べる魚なんですけど、捕食があんまり上手じゃないんです。この歯にですね、まあ、微毒なんですけど出血毒を持ってます。これで何回も何回も噛みついて魚を弱らせてから食べる、そういう特徴がありますね。なのでこの歯、こうやってザクって刺さらなくてもちょっと触れただけでこう切れて、切れたところからね、この出血毒が回るので血がしばらく止まらなくなります。なのでこの辺はね、絶対気をつけること。これ口閉じても、ほら口を閉じてもこの歯がね外に出てるので、この周りはねくれぐれも気をつけてください。で頭を落としていきます。頭そのままポトンと切っちゃえば OK で、そしたらですね、このここお尻の穴がありますよね。ここに包丁を入れて浅く開いていきます。なんで浅くかというと、ここにですね、ほらいいマコが入ってました。すごいマコが入ってたね。これ後で煮付けにしたりとかして美味しくいただけるので、これはこれでね取っておきます。まあ、今日は天ぷらを作るので、実はね先ほど別の小さいタチウオをねいろいろさばいてたら、こう白子が出てきたので、こちらの白子をですね一緒に天ぷらにしていきます。で、お腹を開いたら腹綿を取って、ここに薄皮がついているので薄皮もこのように取っちゃってください。こういう感じで、これこのまんまゴミです。でそしたらですね、お寿司屋さんとかお魚屋さんみたいにこういうでっかいまな板のあるところだったら、これ1本ねずーっとこのままさばいちゃうんですけれども、さすがに一般家庭だとね、そんな大きいまな板持ってないでしょうし、そもそも置くところがないよって話なので、さばきやすいように適度な大きさにこうあらかじめ切ってしまいます。こういう感じで大体同じ長さになってればいいですね。でも尻尾の先の方はこんな感じでもうほぼ食べるところないので、このぐらいはもう捨てちゃって大丈夫です。もし食べるんだったら、そうだな、低温の油でじっくり揚げてから高温の油で2度揚げしてね、丸揚げにして、食べるぐらいの感じかな。うん、そのぐらいしかちょっと食べようがないと思います。はい、そしたらですね、このタチウオの身、天ぷらにするのに、まあ、3枚におろしていくんですけれども、ここの背びれのところにこうちょっとなんつうの、こう波々があるのが分かりますかね。こう線が少し入ってるのが分かりますか。ここ
ここにね結構硬い骨があるんですよ。なので背びれに沿って包丁を入れるとこの硬い骨が残っちゃうので、だいたいこの辺、このぐらい残すようなところから包丁を入れていきます。で、あとは背骨に沿って包丁を滑らせていく。で、反対側も同様に中骨に沿って包丁を滑らせていくと、こういう感じでね、きれいに目を剥がすことができます。で、反対側も同様ですね。これ、この背びれの付け根からこうやってやっちゃうと硬い骨が残っちゃうので、だいたいこんぐらいからこういう感じで、こういう感じで線を入れます。で、そこから中骨に沿って包丁を入れていく。これで綺麗に取れましたね。で、中骨は捨てちゃっていいです。まあ、こんな感じでね、残りの身をさばいていきます。よいしょ。はい、ということでね、全部さばけました。で、この尻尾の方のね、細いところはまあまあこのぐらいのサイズでそのまま揚げちゃってもいいと思うんですけど、さすがに天ぷらにさするのにこれだとでかすぎるので、まあこういうやつはね、こう半分ぐらい食べやすい大きさにね、少しこう切っておきます。よいしょ。こんな感じね、この辺のこのままでいいかな。はい、こんな感じでね、食べやすい大きさに切りました。じゃあこれからね、天ぷらを揚げていくので、天ぷら粉の用意をしたいと思います。はい、そしたらですね、まあ天ぷらを作るんで、天ぷら粉を用意するんですけども、まあ料理上手な人だとね、昭和の天ぷら粉とかを使ってやると、まあカラッと非常に美味しい天ぷらができるんですけれども、ネタをね冷やしておかないといけないとか、氷水を用意して粉を混ぜすぎないようにしなくちゃいけないとか、いろいろめんどくさいので、一番手っ取り早いのはまあ有名なところでいくとコツのいらない天ぷら粉っていうのがありますよね。あの辺を使っておくとまあまあ失敗しないんですけども、レッドさんのおすすめ、ちょっとの油でカラッと美味しい油少なめ天ぷら粉、これ大米から出てるやつですね。で、これもですね、コツのいらない天ぷら粉と同じようにね、失敗しにくいようになってます。で、加えてですね、油が非常に少ない油で揚がるっていうのと、ここポイント、衣の油吸収率 50% カットということで、ダイエットしてる方にもね、まあおすすめ、非常に使いやすくて、なおかつ油の使用量も少なくて、天ぷらの油の吸収量も少ないというね、非常に優れた天ぷら粉なので、こちらおすすめです。で、これを使ってね、衣を作っていきます。はい、まず、天ぷら粉をね、カップに1杯、ちょっとこぼれちゃった、こんなにいらないんじゃねえのこの量だったらこれちょっと多いよね。はい、まあまあいいや。で、カップ1杯の粉に対して、お水をね、カップの5分の4カップ入れます。で、これでこう混ぜますね。もう混ぜるのもね、適当で大丈夫です。さっくり混ぜとけばいいぐらいの感じなんですね、天ぷらの場合はね。もともと粉が溶けすぎない方が美味しく上がるので、まあ、こんな感じでいいでしょう。はい、今ね、油をセットしました。で、その間にですね、こう上がってくる間にこのタチウオの身をね、水分があると油跳ねちゃうので、まあ、当たり前ですけど、なので必ずこうよくね、水分は取っておかないといけません。そうしないと天ぷらはね、油入れた時にバチバチバチって跳ねちゃうので、
よく水分を拭き取っておきます。で、拭き取ったやつからね、もう天ぷら粉の中にポイッと入れちゃっておきますね。よいしょ。このようにしてね、全部、拭き取っていきます。油の方がそろそろいいかな。あ、上がってきましたね。じゃあ、適温になってきたので、じゃあ、揚げていきましょう。で、こういっぺんでやろうとしないことですね。当然ですけど、油の温度が急激に下がってしまうので、だいたいこう鍋の面積の半分ぐらい、まあ半分ぐらいって言うけど、まあ、こんぐらいは入れちゃって大丈夫でしょう。はい。で、そうしてる間にね、まだちょっと残ってるので、これを拭き取っておきますね。このタチウオというお魚はですね、非常に身に癖がなくて、いろんな料理にね、使うことができます。まあ、お刺身も当然美味しいですし、焼き魚、煮魚、何でもね、美味しく食べられます。今回は、天ぷらとして使ってますけれども、で、このタチウオね、例えばフランス料理とかでも割と出てくるポピュラーな魚なんですよね。で、いろいろ使い道、まあムニエルだったりとかね、そういうものにも使えますし、非常にね、どんな料理をやってもね、美味しくいただける、非常にね、重宝する魚です。お魚屋さんとかで売ってても、意外と安いんですよ、このタチウオって。まあ今回は私はね、自分で釣ってきましたけれども、釣りに行ってもね、釣れるときは本当に30とか40とか釣れちゃうので、どうすんだこれみたいな、まあ実際今回そう、どうすんだこれ状態になってるんですけれども、我が家が。とりあえずね、こういう感じに火を通すとね、意外とさっくりと、あっさり食べられちゃうので、お刺身でね大量に食べるっていうのはなかなか難しいんですけどね、火を通すとね、焼き魚とかそういう形にするとね、意外と食べられちゃうので、はい。で、こうね、適宜こう裏返しながらやってって、こう衣がこうカリッとパリッとしてきたら頃合いなので、取り出しましょう。うわー、うまそう。こんな感じで残りも全部揚げていきます。よし、第3弾もいい感じで揚がってきたので、パリパリっとなってきたので揚げますね。こちら白子ね、白子の天ぷら、これもう最高、ここにうまいですよ、白子の天ぷら。よいしょ。ちょっと最後揚げすぎちゃった、ちょっと茶色くなっちゃいましたけど、まあまあでも十分できたでしょう。じゃあこれね、ちょっと粗熱取ったらお皿に盛り付けてね、キッチンの方で食べていきたい、あ、キッチンじゃない、食卓の方で食べていきたいと思います。ということで、キッチンから戻ってまいりました。いやー、揚げたて熱々のタチウオの天ぷらでございます。これね、最高にうまいですよ。で、今日はまあ一応、まあ、昼間暑かったんでね、冷たいおそうめん用意したんですけれども、やはりね、まず一番最初はこれでしょ、お塩。このね、最高の魚の天ぷらっていうのはもうお塩で食べるのが何しろ一番うまい。あ、その前にね、ちょっと喉を潤しましょうね。いや、いただきます。あー、うまい。じゃあ早速いきましょう。これね、外カリッカリに揚がってます。これね、お塩をちょっとつけてね、いただきます。
ああうまい。まあ言うまでもなく、あの外はねパリッと揚がってて、でもうあの揚げ時間もねそんなに長いこと揚げないようにしたんで、もう中がふわっとしてて、こうほんのりと上品な甘みがねこの口の中に広がってね、非常に美味しいですね。そうそう、これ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 、白子白子の天ぷらですよ。これがね最高にうまいんですよ。これちょっともみじおろしをちょっとつけていってみましょうか。これねこれたまらんすよこれもねうまい。あのまあ白子っていうとタラとかフグとか、まあ、美味しい白子いっぱいあるんですけれども、このタチウオの白子もですね、あのそういったあの高級な白子に負けず劣らず非常に美味しいですね。でこうタチウオをねめんつゆに入れるじゃないですか。でそうめんをこう少し入れて、このタチウオの天ぷらと一緒に、たまらん。あの夏場こう暑くなってくると、こういうおそうめんとか冷やし中華とか、あのおそばとかね、そういう冷たいもんだけでそれだけで済ましちゃう方っていうのも、非常に多いかと思うんですけれども、暑くなってくるとねなかなか食欲も湧かないので、分かるんですけれども、それだけだとやっぱり栄養分足りなくて夏バテしてしまうので、まあ、こういうね、まあ、今日はタチウオで天ぷら作りましたけど、タンパク質一緒にねしっかり摂るようにしていく、まあ可能であれば野菜とかもね一緒に食べてあげると栄養バランス取れるので夏バテしにくくなります。必ずねこういう特に夏場はね、こういうつるっとしたものを食べたくなる気持ちは非常にわかるんですけど、それだけだとね、どうしてもやっぱり栄養素偏っちゃうので、こういうふうにお魚、まあ、もしくはお肉とかでもいいと思うんですけども、一緒に食べてあげるとねいいんじゃないかなと思います。はい、ということでね、今回は、釣れたてのタチウオを天ぷらに、してみました。レシピの方はねまた大したあれじゃないんですけど載せておきますので、ご参考になりましたら幸いです。はい、ということで今回は以上となります。また次回の動画でお会いいたしましょう。それじゃバイバイ。